すげー。センスゴルフグリップ、重りが3種類あって、利き手のここら辺に重りをセットします。はい、フェイス面が向いてるところが分かりやすい。このグリップだけでこのパターの重心とかね、感覚を変えられる、すごいおすすめ。センスグリップス .jp 皆さんチェックしてみてください。はい、今日は試合の日の朝なんですけど、ちょっとホテルにあるジムでウォームアップして出発します。はい、試合の日の 朝ごはんです。まあいつもみたいな感じでベーグル、私ベーグル大好きなんで、あとフルーツと卵はあんま好きじゃないけど、一応タンパク質ってことで食べます。今日は LPGA の下部ツアーのエプソンツアーに来ています。正式にメディアとして認められ、撮影が許されております。全世界から LPGA、本戦への出場権を目指して女子たちが頑張っています。20数試合あり、トップ10に入ると来年のカードがもらえます。また35位から11位までは今年の年末の QT の最終予選に出場する権利が与えられます。 OK Say hello to my subscribers. Hello. 彼女はベスウーという名前で、私が入っているハシエンダゴルフクラブのメンバーです。今日はモエカの前に、これから5分後ぐらいにスタートします。 Guys say hello. Thank you. Thank you. 選手たちはキャディを連れている選手もいれば、自分で担いで回る選手もいます。または、プッシュカートは許されているようです。萌花選手、本番前のパッティング練習です。もうかキャディバッグはどうなの今日は。プッシュカート？プッシュカート借りた。あ、プッシュカート借りたんだ。はい。担いだ方が多分楽ですけどね。こうアップダウン。ああ、そうね。キャディバッグの重さもあるからね。Hey, say hello to my subscribers. Oh, hello. Hello, how are you? Oh, what's your name? I'm Minsa. Huh? Kwak. Minsa Kwak. Oh, okay. Minsa Park? Kwak. Kwak. Yeah. Okay. You're from Seoul, right? Yeah, I'm from Seoul. How about you? Robert Christensen. Oh, okay. We're here? Yeah. Okay, good, good. Good luck. Thank you. Moika 選手、ツアーを前に、一言どうぞ。頑張ります。優勝です。風吹いてないんで、よかったです。はい。You're Richard? Yes. Hi, good morning. You are. Could you come? Okay, you're doing all four of us. Don't bother to meet him. Got you. Okay. You're hitting number two? Uh-huh.
エプソンツアーは、ドライビングディスタンスとフェアウェイキープ率とか自分でつけます。すごい自分なんだ。大変じゃない。Next up from Osaka, Japan, Moika Nishihata. モイカ選手第2打です。モイカ選手、幸先のいい超スーパー第2打でした。モイカ選手、1ホール目バーディーパットです。スーパーショットでした。ナイスバーディー。11番ホール、542ヤード、パー5です。途中にクリークがあって、難しそうなホールです。ちょっと右ですが、いい感じに飛んでいきました。ティーショット、ナイスショットでフェアウェイ右キープです。セカンドショットを狙うにはいい角度になっていると思います。少々右に出てしまいました。バンカーには届かない距離で調整して打っていると思いますので問題ないショットだったと思います。第2ホールパー5第3打目、バンカー越えの残り約110ヤード程度です。オーストラリアサラ選手は OK バーディーにつけています。モエカ選手もバーディーを狙える2メートルぐらいのところについています。2番ホールパー5バーディーパットです。ちょっと読み切れずにパーでした。12番ホールパー4
このコースはロサンゼルスから東に約100キロぐらいのところに位置しています。気候的には内陸なので砂漠です。その砂漠の中にゴルフコースが36ホール、カジノの付随コースとして建てられ、その周りに住宅が開発されています。カジノはここから15分ぐらいより東に行ったところにあります。インディアンリザベーションといって、アメリカ人のインディアンに対する罪悪感からか特別な許可をもらい、ネバダ州以外でカリフォルニアを中心としてインディアンがカジノを経営しています。綺麗にフェアウェイ真ん中のナイスショットです。打ち下ろしのセカンドショットです。距離は約140ヤード前後です。良さげ、方向は良さげです。12番ホールバーディーパットです。ちょっと早くて動かしてしまいました。パーセーブをしてほしいところです。ナイスセーブ。パーセーブです。13番ホールパー4、362ヤード。右ドッグレッグ、打ち上げのパーパーになっています。ベストポジションはバンカーの右フェアウェイがベストポジションですね。ティーショットはすごくいい位置につけました。上りの125ヤード。このホールのセカンドショットは高低差があるために非常に距離感が難しかったと思います。三浦選手はまあまあいいところにつけています。三浦選手これからバーディーパットです。スタッチの OK パーでした。14番ホールは432ヤードパー4と長いパー4になっていますが、
打ち下ろしなので、距離はティーショットの距離は出ると思います。フェアウェイど真ん中のナイスショットでした。約上り170ヤードぐらいの距離が残ってます。170、上りなので180ぐらいは必要だと思います。2打目です。グリーン右に回している模様です。萌花選手、これからバーディーパットとなります。ドライバーの飛距離は3人の中で一番短かったんですが、パットはショットを抑え、パットを3番目に打ちます。ほとんど OK の距離なので問題ないと思います。